皆さんこんにちは、アスキット投資クラブです。今日はですね、5563日本電工の解説をしたいと思います。この銘柄7月17日ですね、出来高を伴ってね大きく反発してきております。チャートで見るとこれが6月7日1番底、27日2番底ですね。でちょっと3番底ね、もう分かりづらいような動きかと思いますが、まあ、イメージ的には逆三尊のようなね動きになってるかと思います。で一目均衡表の雲の加減ですね、ちょっと抑えられている感じになってますけども、出来高をねしっかりとこう増やしてきてますんで、また押してきたところはですね買いが入りやすいんではないかなと思われますね。ですから300円から313円の間はですね買い目線でいいんではないかなと思われます。でまず最初のターゲットとしましては、ちょうどこの雲の上限ですね、雲の上限が336円、あとこれチャートを逆三尊とね見ますと、このネック抜けておりますので、このネックの値幅ですね、値幅をここに足していくと339円になりますので、まあ、雲の上限336円からですね、339円、340円あたりがですね、最初ターゲットになってくるかと思います。で、そこを抜けてくるとですね、この5月の高値410円と247円の安値、この高値と安値のフィボナッチですね、61.8% 戻し347円になりますので、350円あたりがですね次のターゲットになってくるかと思います。でそこ抜けてくるとですね、この5月22日高値をつけてから、ね、一挙に急落してきてますので、どうしてもまあ売りが出やすくなると思いますので、まずは350円あたりをね目安にされるのがいいかと思いますね。で今度は下がってきてもですね、転換線であるとかですね、基準線とかこういったところがねしっかりとサポートしてくれればね、問題ありませんけれども、この280円あたりですね、なんとかこの7月にあってねこの横ばいで踏ん張ってたところ、280円あたりを下回ってくるとですね、この上昇が全部ね帳消しになってしまいますので、ロスカットを考える必要が出てくるかと思います。あとはこの6月27日この安値からのですね、こういったトレンドラインも引かれておいてね、回ってくるようだとちょっと警戒をされるとかね、そういった見方もねされていくといいかと思いますね。では以上で日本電工の解説を終わりたいと思います。ありがとうございました。